それでは扉が閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。動かない。
駅前にはちょっとレトロな吊り橋がかかってあります。この吊り橋、実は昔はよくテレビのサスペンスドラマで使われたちょっとした吊り橋です。ホームでは19匹の信楽焼のタヌキたちお目当てにしています。それでは次の停車駅は終点トロッコ亀岡駅でございます。終点です。
4台車